これから皆さんにはちょっとエッチな恋バナをしていただきます。まず皆さんには本とダウトのカードを3枚配ります。自分のターンが来たら手持ちのカードから1枚場に裏返して出してもらい、出したカードが本当なら本当の恋バナを、ダウトなら嘘の恋バナをしてもらいます。聞いていた人はその話が本当だと思ったらスルー、嘘だと思ったらダウトと宣告してもらいます。ダウト成功なら場のカードはすべて話した人の元へ行きます。でダウト失敗なら場のカードは宣告した人の元へ行きますと。先に手札をなくすか、時間終了時点で手札が一番少なかった人がちょっとエッチな恋バナダウト王になります。なるほど、ダウトの割合大事やな。そうだよね、多分人によって違いますからね。そ あ、そういうこと、はい、これ何枚割合わかんないですけど、割合は人それぞれです。なるほど、面白、はい、さあそれでは早速参りましょう。まずは嶋佐さんからスタートして時計回りの順番で、はい、行こうと思います。どうしよう。どちらのカードを出すか、後ろのカメラマンにだけ見える形で見せてください。皆さんは見ないでください。本当の場合は取ることはないってことですな、カードを。では裏向きにして場に出してください。はい、どっち、どっちや。それではちょっとエッチな恋バナをしてください。これまあ大学生の時なんですけど、男友達と2人で初めてあのクラブに行ってナンパしてみようぜみたいになったんですよ。で六本木のまあクラブに行きまして、そしたらちょうど2人組の女の子がいまして、でまあ2人で声かけたらちょっとまあ仲良くなって、なんか連絡先交換できたんですよ。ほんまか。でそしたらもういきなりなんかもう僕の家にみたいな。嘘つけよ。感じで、それが怪しい。まあちょっと飲んだらあれよあれよと思いなんかもういきなりそういうことができまして。嘘くせえ。そういうタイプではないの。はい。でそっからまあ付き合うことになったんです。でそのなんかしばらく経った時に、僕がなんかたまたまこう渋谷遊び行った時に、なんかスクランブル交差点渡ったらこう街頭ビジョンあるじゃないですか。その街頭ビジョンにその子がドーンって映ったんですよ。えと思ってびっくりして、そしたらその子あのデビューしたアーティストだったんですよ。ほう。で後日まあその子に言ったら、まあだからあんまどこにも出かけないで、なんか直接こうおうちデートばっかだったみたいなことがありました。はい、これはダウトにしてはキモい話やな。ダウトだとするとめちゃめちゃモテやりみたいな話じゃないですか、クラブで。なんか順調に動くんだけど、こいつ高校の時一生童貞かもと思ってちょっと泣いたことある。まあ実はそういう関係にはなってないというか、それこまではいけないみたいな感じの嘘かもしれない。ただの片思いやった女の子が、あのビジョンにボーンって出ただけ。あ、なるほど。悲しい、なんて悲しい、それはダウト。おー、いった上がりました。いった、うさぎさん、飛び込んだ。うさぎさんからダウトコールが入りました。では、嶋佐さんのカードをめくってください。ということで、ね、このコントカードは、はい、うさぎさんの元へ。よし、1枚減った。よしよしよし、うわめっちゃ変、自分もなんかかっこいいし。さあ、では続いて、やすきさん、ありがとうございます。ちょうどいいやん。カードをカメラマンにだけ見せてください。わ、悔しいな。今回は、皆さんも一緒にお考えください。では、そのカードを場に出してください。難しくなってきたから。では、ちょっとエッチな恋バナをお願いします。エロチャットって知ってます？エロチャット、今もう本当にハマってて、スマホで女の子がおってその子にアクセスしたらこうその子がおしゃべりしながらおっぱい見せてくれたり、有料で、有料でです。でそれにハマってて、まあそれをさらば青春の光森田さんにお勧めしたら、あの人今年の元旦だけで10万使ったりしてる。1日で、はい、なんで結構可愛いっぽいな、でも体しか写ってないみたいな写真の子をクリックしたら、あの俺がもうほんまに若手の時にコンパしてエッチした女の子がおったんですよ。たまたまエロチャットで再会して、俺はでも声だけのチャットであの初めましてのふりしながら、その久しぶりにその子とこうリモートでちょっと
体を味わわさせていただいたっていうのがあります。こっちは声だけなんですか？こっちは文字だけやと1分100円で、はい、声ありやと、250円。あれ結婚されたんじゃなかったでしたっけ？はい、しますよ。え、どこでやってるんですか？それはもうダウトと関係なくあんま言いたくなかった。あんまり深い言わねえよ。これはでも本当かな。ちょっと19年間ですね、あなた奥さんと付き合って。あ、なるほど、なるほど、ね、かぶってるわ、かぶってるっていうことね。もうしっかりめに浮気しますってことで。だいぶかぶってるわ、いる。あ、ごめんなさい、エッチしてないわ。え、エッチしてない、ごめんなさい。え、それは意味わかんないですよ。S ダウトじゃないんですか？あ、ダウト札が上がりました。まあ、本当の方があれやもんな、うん、いいですか。さあ、めくってください。果たして、え、いいですか。さあ、めくってください。これはダウトでした。ダウトっていうことは、だから別に大丈夫。僕は奥さん以外の女とエッチしたことがありません。それがダウトだよ。それがダウトのやつ。ダウト多分。どこが嘘だった？あ、ライブチャットでそんなことあったらええなって普段思いながらやってるって。あ、じゃあ結構嘘だ。え、それってそういう話を今嘘として出すことによって、うん、実はやってるけどほんまに嘘感を強める策略じゃないの？ちょっとバレかけてて、なんか怖ないこれ。奥さんにちょっとバレかけてて、ここでさ、嘘って言い切ることによって。恐ろしいですね。そんなやんないっすよ、そんな。さあ、では続いて堂前さん。うわ、怖っ。堂前さん、ちょっとみんなバンバンダウト来ますね。カメラに関係カードを見せてください。今のはでも怪しかったな。さあ、ではカードを場に出してください。はい、いった。これって質問なんですけど、ダウトって言わんかったとしても、うん、めくれるんですか？めくらないですね。めくらずに、めくらずにどんどんいくの？はい。ああ、なるほど。そのままいきます。さあ、ではちょっとエッチな恋バナをお願いします。高3の時に高1の教室でしました。シンプルだな。ちなみにその相手は彼女です、その時の、うん、高校時代の同級生の彼女。その同級生の彼女がいたってことは聞いたことある。俺はどっち、本当？俺本当だと思う。あ、石田さんはいかがですか？え、でも見回りの先生とか通らないんですか？夏休みかなんかかな、課外授業みたいなのが午前だけやって、あとは部活行くとは部活行って、うん、教室はなんか空いてるみたいな。なるほどね。状態の時、まあ一回ステージ、ちょっとそうですね。これはでもあんまり、あ、ダウト札はあげる人いませんね。いない、いない。あ、いない、誰もいない。ダウトやとは思いますけど、一回俺カード貯めたいんで、はい、攻撃力を増さして。わかりました。では誰もコールしないようなので、この話はスルーということで、はい、続いてウサギさん参りましょう。これを行こうと思います、はい、ではバニカードを出してください。はい、それではちょっとエッチな大人のトークお願いします。これはですね、僕が、初めてお付き合いする方との話なんですけど、その付き合う前に相手の家の方にね行ったんですよ。で、相手の家で映画を見てたら、もうなんかすごくいいムードになったんで、経験なかったんですけど、僕もうここじゃないかと思ってチューしようかなと思って迫ったんですよ、うん、相手にこうチューって、うん、中突中突をして、中突みたいに言うから大体そうやろ、中突。中突をしたんですけど、向こうがちょっとあ、いやみたいな、まだ早いみたいな、ちょっと、うん、いやみたいな感じになって、はいはい、その時にすごく緊張し興奮してたんで、なんか股間のあたり変な違和感あったんですよ。でパッて見たら、血の盤のここの部分が、うん、琵琶湖みたいな濡れてて、バーッてブワーッて、これはやばいと、見られるわけにはいかないぞっていうことで、見られるわけにはいかないですね。その後4時間ぐらい体育座りして乾かして帰ったっていう。その琵琶湖の原因はなんかドキドキしたらすごく出やすい。はぁ、もうシャシャだ、シャッと、ま、カウカウパカウ、カウか、カウですよね。それは何歳ぐらいの時ですか？これがね、26です。26で26の琵琶湖カウパー。まあ、それまでそういう経験がなかったっていうのは、うん、それは確かにそうです。
それ琵琶湖じゃなくて本当は河口湖やったっていう嘘じゃないでしょうね大きさのしんどい。いやほんまにサイズなわけないやそれ嫌やろ琵琶湖サイズなわけないわー難しい、うん、俺もあげへんかな。はい、スルーということですね。おお、はい、なるほどね。まあゼロからこの話はなかなか作られへん気はしますけどね。では続いて石原さん参りましょう。はい、楽しみ石原さんのこれ、楽しみ。女性もちょっと追ってほしかったな。ではカメラにだけカードを見せてください。では場にカードを出してください、うん、はい。さあではちょっとエッチな恋罠をお願いします。はい、性欲が強い私と、うん、そうレスになってしまった彼との数年前の話なんですけど。切ないな。切ない、ね、そうでもう別れそうな時で、なんか誘惑しても拒否られちゃうんですよ。あ、そう切ないな。でも私彼のが大好きで、うんうん、おー YouTube で見られるのはここまでです。アベマならニューヨーク恋愛市場を最初から最後まで存分にお楽しみいただきます。動画の続きはここをクリック。